数少ない親友が急に留学に行っちゃうドッキリー。よいしょー。どうしたんですか？のせとレイ。はい、というわけでね、はい、今回はモッチに対するドッキリでございます。よいしょー。ここにね、いるね、サポートメンバーのレイが急に4年海外に行っちゃうドッキリですないからねまずこのご時世もう相まってないのに、はい、あいつ引っかかってますバカです普通に、はい。まあ、今どういう時系列かと言いますと、はい、現在9月の上旬ぐらいなんですけど、うん、1ヶ月前にね、レイが唐突に、まあ、ここの場所でちょっと俺さって話し始めるところから始まって、うん、そっからね、徐々に情報が浸透していって、はい、先日空港に送りに行ってきましたで、モッチは今日3人で撮影だと思ってます。はい。で、あともう15分後とかに来るんですよ。うん。います。めっちゃいい。めっちゃいい。めっちゃいます。というわけでね、はい、まずはそのレイの話し始めから見てもらいましょう。懐かしい。というわけで今回は数少ない親友が急に海外に行っちゃうドッキリです。やっていきましょう。はい。メガネどこにあったの？ベンチの下に落ちてた。あんなお前入念になんかないかなとか探して、なんかないかなって思ったら身につけるものがなかった。マジで。俺さ、みんなに言ってないことあんだけどさ、このまま行くと多分9月の5日が多分最後になる、来るの。どういうこと？それ以降来れない。なんで？その俺がさ、まあ、やりたいことがあるみたいな。ああ、そうね。そうって言ってたじゃん、うん、で、それが留学だったの。まあ、そうなんだ。で、今年の9月出発することになった。まあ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 、まあ、いや、喜んでほしいよ。いや、でもね、すごいことだ。普通にすごい。だから俺はお前らに会えなくなる。すみ、え、どんぐらい期間？4年。4年すみ、お前旅行でお前思い出作ってさ、夜なりな感じ。うわ、そうじゃん。1400日。え、ガチなの？ガチ。うわ、やば。まあ大物になる。すごえ、わそり、思った。あ、どうする。いや、もうしょうがないよ。ガチで言ってんの？いや、言ってあるし。遠距離？遠距離恋愛するのか。いや、向こうは遠距離で付き合う。まあ、うわぁ。残りの期間よろしく頼む。ミスな。4年行くか。こっち戻ってこない。いや、戻ってこないかもしれない。でも、マジで。4年待っていたらさ、オーストラリア人。マジで。マジで。年1ぐらい。いやー、2回ぐらい。4年、年にってこと？夏に。あー。すごいね。まあな。中高卒業よりも全然悲しい。卒業とはなんか種類が違うじゃん。違うけどね。悲しさのベクトルで言ったらやっぱ違うけど、全然俺はレイの方が悲しいなと思って。何ね、グループ作ったとことなんか仕事してんの？3人で。いや、なんかそのどうするっていう、もう次で最後だよっていうことを覚えてるかどうか一応確認したくて、さすがに。確かに。めっちゃスッと解散しちゃったから。いや、そうだよね。本当にもう来週で最後だよっていうことを言いたかったわ。そうだよ。そう、だからといってでもなんか変わったことするのもらしくないけどさ。まあな。そうだっすか。マジで。思ってるよ常に。やばいったら。結構マジで思ってるよ俺。でも初めての経験だもんこういうの。泣きそうになってから夜意地を取っとくホモチン今オーストラリアっていうのがヤバくない？まず国越えた。
くね。いや、剣だったらいいじゃん、別に最悪、うん、俺みたいにさ。いや、余裕だろ、剣は。剣は大陸超えてるもん、だって。オセアニア。悲しがり方独特すぎるだろ、お前。インスタ上げてたじゃん、レイが。うん。ちょっと泣きそうになった、なんか。あれ知らないの、2020から前知らないのになんか泣きそうになった、俺。あれね。なんか、いい出会いだったみたいな。そうそうそう。今までありがとうみたいな。言わずとも、察せみたいな、さ、ストーリー。ストーリー。あんな悲しいことある。悲しい、ね。最後俺らだったし。そう、そうなんだよね。そこやばくね。やばい。いやー、喜ぶべきなんだろうな。そうね。そうな。寂しすぎる。最後の撮影だよ。あ、そういうこと。そうだよ。暗くね。暗い。暗い。今も来たって言うんですけど。うん、最後か。最後か。でも、俺のストーリーにエッチ反応してくんないんだよ。え、ごめんごめん。二人は反応してくんない。ごめんごめんごめん。いや、でも、こいつだけ反応してくんない。その話をさっき多分動画内でしました。明日。なくなっちまうのか。なんかやりますか。撮るか。お別れの動画を。どうも、名称のハルキとムセとモチとレイです。はい、レイ。今日が9月の5日の土曜日なんですけど、はい、9月の8日に飛行機が出る。近すぎ。近い近い。友達として最後になんかまあもろもろ用意をしてたと思うので。はい、そうなの。手紙の方。いやー、終わった書いてきましたんで読みます。いやー、えい、まずは留学おめでとう。まあ最後になるけど、お互いね、距離は遠くなるけど気持ちはつながっているので、やりたいことに全力でいきましょう。本当に留学おめでとうございます。お世話になります。いい分だね。いい分だね。うん、そういう系じゃないです。最後ぐらいはちょっとそんなしんみりさせる感じじゃなかった。見てほしいんですけど、これからオーストラリアに行くわけじゃないですか。うん、なのでちょっと僕からこれをちょっと見てもらいたくて。はい、モッチが教えるオーストラリア。意味がわかんないね。モッチが教えるオーストラリア。モッチやばこ作成者ということで。プレゼンし始める気やん。はい、オーストラリアとは、はい、まあ、ここ、まあ、ウィキペディアなんですけど、まあ、連邦があって、オセアニアに位置してます。ちょっとね、個人的に全国調査してきました。すごっ。オーストラリアは好きですか？って。まあ、その赤が好きですね。うん。まあ、これ別に諸説はないです。ないのかよ。ないじゃん。オーストラリアの気候っていうのがあって、はい。オーストラリアって12月から2月の間が夏になるらしいんですよ。反対だから。これから夏休みになるんじゃないかって、まあ、そういうところもちょっと楽しんでいただきたいという。おあと気候、こちらのグラフを見ていただきたいんですけど、うん、まあ、アデレードってちょっとよくわかんないオーストラリアの都市なんですけど、雨結構降るらしいんですよ、オーストラリア。雨を好きになりましょうって。お雨を好きになるとは。おお、そこに来ると。雨を好きになるとは一体何を言ってるかよくわかんないと思うので、うん、はい、ちょっと皆さんその場で目つぶってもらっていいですか。ちょっと待っててもらっていいですか。ちょっと待っててもらっていいですか。目つぶってもらっていいですか。まあこれをね、僕はちょっとオーストラリアに行くにあたってプレゼントしたいなということで、はい、傘、こちら目を開けてください。はい。お、なんだこれ。何これ。傘やの。じゃあ中開けてみてください。なんだこれ。うわ。なんだこれ。開けます。おーい。おーい。来たろうか俺は。初めて見た。うわ。すごくないですかこれ。昔。すごくないですか。匂いすごい。すごく臭。これをオーストラリアで刺してたらおもろい。確かにな。めちゃくちゃ日本文化好きなやつの中で7200円です。うわー、その癖雰囲気、俺のこの
手紙で。あ、手紙。俺が手紙書いたんだよ、最初に。のせが、手紙ねえから、つびんせんくんだ。で、いえ。人生で初めて友達に手紙書きます。じゃあ、最後に。優しくて、気遣えて、ノリが良くて面白い。そんな誰が見てもいいやつだっていうようなレイがオーストラリアでうまくやっていけることをこれから願っています。頑張れよ、またな。ありがとう、ありがとう。もうもうもう、いいぜ。うわ、普通に来るというわけで、また次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。オッケーで、いやー、いいよし。感動した、普通に。というわけで、今からね、モッチにとっての最後の晩餐に向かいたいと思いまーす。行きます。はずいはずい、早くして早くして、はずいはずい、このストーリートンのはずい、はずいはずい、高校生かと思われるから、はずい、オーストラリアに乾杯。乾杯。いってらっしゃい。オーストラリアは焼肉あんまうまくないぞ。日本の文化だぞ、焼肉は。堪能しとけ。それな。飯食い終わった、はい、もう空港かな、次は。そうですね。そうだね。その時にね、最後にね、まあ、見送りましょう、ちゃんと。はい、ではバイバーイ。騙されてる人です。俺、友達が留学で行ったらもっと悲しむけどな。それな。あいつもうちょい名残惜しくなるよな、ね、ゼロもないかなとか言ってたやつ。あいつ多分あんま悲しくねえのかもしれない。はぁ、あ、仕掛け人の人です。いた、ありがとうございます。初対面でパトロシーさん、そうです。どうする、まあ、代わり探すよ。代わりきてる。いやー、悲しい。